娘の勧めにも猫の里親になることを反対していたお父さんは、そばで猫が鳴いても気にせず果物を食べながらテレビばかり見ていたんです。猫がずっと見つめても興味が全くなさそうでした。しかし猫はむしろそんな姿が気に入ったのか、後ろから近づいて予想を覆す肉球の可愛い仕草でお父さんの関心を引いたんです。その後、猫はお父さんと毎日のように一緒にテレビを見るようになり、お父さんとさらに仲良くなり、お父さんの愛情も全部奪ってしまいました。